自分の行為もあるピシッとしてそれ言っといてもいいあ今はもうねもういいかなって感じでその時はもうその子がおったからね寝たり言ってもねで肩抜いても嫌やし体重とかそういうのさあ何だって結婚してたから、その時はもう子供になるからね、真剣が。やっぱりどうやってやね。それでいいかなって。その時がもう、欲しい時期が、それで。あー、最後だね。うん。野球もしとったしね、おえって、そのこと。覚えとってんけど、顔だけ覚えてて。お父さん、話しちゃって。だから、さっきの声がちょっと聞こえてるから。今ちょうど仕事で彼女と思って。自分も子供が東山さんも10年間ぐらいいくからおいそれは言われる子孫は残したよね本音言う憧れとしたらこういうのが欲しいよね一時目に板の欲しいよね一時目に板の二人を欲しいよね早い子だけで今見えるんでしょ赤い年とともにらしいですねなんか、あら、彼あんまり喋ってくれないんで、喋ってください。最近、結婚したの。以前、いかがですか？でも、ありますね。一時期したら、って思うのと、まあ、いいかなって、もうそういう波はありますね。夢力ですね。でも、離婚はしてた。猫は離婚はしてた。猫は、前飼ってた。娘が一人暮らしたときに、それで結構配信してたの。それで私はいいの欲しかったから。何がいいですか？カフェオレ。他いいですか？今はカフェオレ。あ、いいです。大丈夫ですか？どんぐらいできますか？日本酒がどんぐらいで結婚したらどんぐらいになりますか？2年ぐらいしてからかな。そこ会社は逆に猫が。でも全然出会いがなくて。今は人もう会社と。もう、する会社入れても毎日なんですか土日休みだけども本当は一人でね、まあ、夏休みだしたらいろいろ行かないかあんまりいいね、こういうバーガーね、それがいいらしいまあまあ、出会いの場合やっぱり自分で出会うから、やっぱり出会いの流れがないと思うんですから大事やん。だから初めてですけどね。今回。そうなんですね。そうなんですね。トラちゃんとミーちゃんです。女の子のミーちゃんで。トラちゃんが。全然わからない。緊張して手に汗びっしょりね。緊張してる。壁とか。緊張してる。ガムガムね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 。大事なもんを取って首上がるしね。それはそうやな。中二やさ、4月で1年弱買っただけでカードもめちゃめちゃ穴開いてすごいですね。ちゃんとして。うわ。本当に4匹を作るのも大きいですね。すごいですよ。広げてきて、おしゃれで、広げてやってた4匹なんで。すごい。小学校5年と中2と高1が難しいです。難しい。かなとかもちょっと思春期ですね。思春期。初めて。反抗期ですね。もうちょっと大人ぶっていう感じの。
まあ、中途半端な時間持ってるんですか。おばあちゃんと一緒に始めます。どっちかと思います。面白半分。中途半端な時間持ってるんですか。おじいちゃん。あとは、あとは。
僕らも半ぐらいでも余裕だったんですよ。あんましいもともと良かったから、ちょっとやばいな、一緒前やな。社内言うたら社内でしょう。いや、もうなんもやないよ。わかんねえ。そういうケースなんか、あんま聞いてないから。それが1回目だった。ここのはまあまあ新婚ももうそんなことないしませんけどね。大丈夫でも終わってって思ってた。集まる場所。初めはでも心配してくれてたら、したら1年間の話。だからもう申し訳ないし、こっちはね、何とも言われへんからね。夜中1時、2時までもね、とんだ話やってんねん。弱い気になってるやん、金ももう近づいてるから、そこへやな、洗濯もできへんしやな、実際こうなってるし。もうあんまりないゲーどうとかしら、むちゃだから人材ですよ、人材ですよ、人材ですよ、有名じゃないですけどね、有名ですけどね、今来てくれまだ全然その方がね、もう今日は来るやろ、おとて負けへん日がずっと続いてたから、いくつだかって、こっちは28やから同じ日見たらちょっとあれんと思うよ。奥さんはその中で違うのは狭山2つ下かな、狭山の男人だけはもう飛び抜けて違う2つ下、あの戸田会社は岸和田とかで深いのか、戸田会社はやりましてよくなってたじゃん、そういう狭山余計にね、結果的にはそうなったみたいなとか、そうそう、あの10年に来てたらもう河川がすぐやけどね、新婚余計にね、新婚やから余計に早く元気になって、いや、また一緒に遊ぼうやっていう、最後狭山に見に行くときやな、26、7でやればショックですよね、そこそこね、ただ結局入院中にも行こう、いやいや、終わってからその、あ、終わってから帰ってきてから、布団代行があるじゃないですか、入院中退院してから離婚やから、布団大臣にしてから行くのか、なんで北川ちゃん、北川ちゃん、もう決めてたんちゃうかな、退院してから、入院中に言うと余計なことを喋るから退院してからっていう気持ちは、エンジンついてんのと思って、みんな引っ張ってよってエンジンついてんの、難しいな、ねえ、難しいよ、そうそうそう、すごい言うよりがね、でもすごい聞いて、そうだね、そりゃびっくりしましたよ、一回連絡先教えてあかんで、それが人がみんな発表してちゃってるからね、そんなことない、全然それじゃないよね、そうなんですよ、ショックやな、それ、それが一回目やから、なんか全然気は次が来てね、そういう祭りがあるしね、信じられない、いや、信じられないことや、春だけがあんまりないですね、逆の立場でね、私も春は2回、どっちかですね、でもまあ春来たら夏やなね、恋愛で恋愛早いな、結構さ、確かにそうだね、上も行こうかな、春が来たし、秋が来たら雨に行く、頑張るわ、え、いつが離婚して、で、つまで何年ぐらい、そう、3年ぐらいかな、3年ぐらいかな、あれだね、難しいでしょ、離婚です、8位は確かにね、だから結構、基本的にね、こういうやつじゃない、そうなんだね、席上だと、えずっと動きやすい、もうね、結構怖かったね、だから私は一人で住まって夜明けも遅いし、一瞬で真っ暗、まずね、結構見事な昼間ですね、起きたら真っ暗でね、暗いし寒いし、反対に怒りましたよ、理由気がなかった、マジで、なんで結婚したの、子供だ、まあ、相手に見てみたら好きになるかもしれない、ブザーみたいにね、逆に生まれたら可愛がってますよね、
秋にたくさん食べてそういうこと思うんやだから一緒に暮らすのにいかないですねだから子供もその保育園ぐらいの小学校3年生ぐらいまでは多分男があったりその多分必要なんだよ季節になると全部なんかやってるから、うん、トビーって言ってる。だから、そうそう、ブルーがこの間動いてるから。ね、いいね。だから、スケートもあるじゃないですか。保育園でみんなお父さん、お母さん、何回かだって、フィギュアなんかやったら、大きくなったら、しかも、でも、私はもう、小学校6年で、ユンナはまあ、一通りは多分できると思うんですよ。ハルはそうだ、やっぱ宴会ですね。宴会だけ任せてください。でも、すごい混んでないもんね。夏はね、そうですね、泳ぎと。